はい、皆さんこんにちは。鉄拳界のタイガーマスクことファイターです。6月23日よりですね、アーケード版の鉄拳7フェイテッドリトリビューションラウンド2がいよいよ大型アップデートを経まして、既存の技調整、まあ、新規のね技も追加されたりとかしてますけども、今画面に出ているパーカムラムをはじめとしたリロイスミス、ガンリュザフィーナといったね新キャラクターも、アーケードバージョンに出てくるようになりました。これはですね、家庭用の鉄拳7シーズン3と同じ、アップデートということで、今までね、家庭用を遊んでいた人には、まあ、馴染みのあるバージョンになったかなといったところです。ただこれまでね、まあ、いろんな理由で家庭用を持ってない人、アーケードのみでやってた人ではね、初めて見るキャラクターや技等々あると思いますので、今回はですね、私キング使い鉄拳界のタイガーマスクことファイターがですね、キングの変更点をご紹介したいと思います。はい、今日から始めるキング生活大型アップデート版ということで、新しいね技等々を紹介した後に、まあ、おまけ程度に確定反撃等のね、紹介できたらいいなと思いますので、最後までご視聴いただければ嬉しいです。それでは早速大きな変更点から見ていきましょう。まず一つ目の変更点としては、キングにも、新技が追加されました。後ろ RPLP、 後ろ右パンチ左パンチの、スピニングバックエルボーですね。アメリカンジャブスピニングバックエルボーで、どんな技かまずやってみます。これですね。この技何がいいかというと、既存のコンボがですね、まあ、今までだったらこういうコンボだったんですけども、まあ、ライトゥーからの、一般的なコンボですね。こちらのコンボの時にこうキングにね慣れてない人はですね、ちょっと前ダッシュした後のシューティングキックがですね出しづらいという人がかなり多かったんですけど、こうやってね前ダッシュ足りないとこう空振ってしまうわけですね、スクリュー技が。ですが、この技が追加されたことによって同じダメージで、全部すべて最速入力で OK になりました。まあ壁ステージとかだとね、ちょっと若干運ぶ距離が短くはなっているんですけど、こういったインフィニットアズールですとか壁なしステージだったら別に壁に運ぶ必要がないので、このコンボが安定かなというところです。まあもちろんその今までずっとキングを使ってた人は慣れ親しんだコンボで大丈夫なんですけれども、これからキングを始めるよとか、シーズン3になってからキングもやってみたいなっていう人にとっては、このコンボから覚えるのがいいんじゃないかなと思います。はい、またスピニングバックエルボーのコンボなんですけども、この神殿ステージで、神殿ステージ限定コンボ、この時にこれでスクリューさせることができますので、このスピニングバックエルボーが追加されたことによって若干ね、ちょっと使いやすいかなと。はい、ちょっと余談なんですけども、このファーカムラムが今までね、このアメリカンジャブトゥーキックで拾えなかったのが、しっかりと拾えるようになってますので、こちらも入るように調整されたバージョンが、アーケードバージョンにも適用されてますので、ご安心して神殿コンボを狙っていただければと思います。またこのスピニングバックエルボーがですね追加されることによって、この14フレーム確定反撃技が強化されましたね。今までだったらこのスプリントフッククロスアッパーだったんですが、このスピニングバックエルボーが出たことによってダメージがアップしてますね。またですね、壁際で14フレームの技をガードしたときはこのようにね壁やられを誘発しますので、積極的に狙ってみてください。このようにダメージが高いですからね。はい、以上がスピニングバックエルボーです。後ほどですね、確定反撃の項目にまたこの技を入れたいと思いますので、そちらの方も参照していただければと思います。続いて2つ目の変更点をご紹介します。はい、2つ目の変更点はですね、まあ、いくつかいっぱいあるんです。本当は変更点たくさんあるんですけども、大まかにご紹介する変更点ですね。
その二つ目の変更点はこちら、シットスマッシュの、カウンター時の挙動が変わっています。ちょっとやってみましょう。このようにですね、カウンターした相手がこうくるくるっと回転して上に跳ね上がるように変更になりました。これ何がすごいかというとですね、今までシットスマッシュがカウンターヒットしてもコンボに行けなかったキャラクター、目の前にいるギガースやマードックといったキャラクターがですね、このやられに変更になったことによって、コンボに行けるようになりました。こんな感じですね。はい。また、今のコンボ以外にもですね、こう前と入力をキャンセルすることで若干コンボダメージも伸びますし、壁ありステージでしたらね、壁までの距離を稼ぐこともできるようになりました。はい、これはかなりキング使いとしては嬉しい変更点ですね。はい、それでは大きな変更点3つ目をご紹介します。はい、今回紹介しているシーズン3のキングの変更点3つ目は、この壁ありステージにおいて強力な技、このブルータルサイクロンから、ウォールバウンドを誘発するようになりました。こんな感じでね、これ神殿ステージでしたらさらにコンボを伸ばすことができるといった風にウォールバウンドをね誘発するようになりました。まあここからのコンボは結構ね、こうウォールバウンドさせる距離によって、コンボが変わってくるんですけど、こんな感じですね。まあこの 8-9-3-K でウォールバウンドするとどうしても背中を向けてしまうということでちょっと使いづらかったんですが、このブルータルサイクロであれば前にも向いてますし、かつダメージも高いと、より大きなダメージを壁際で見込めることができるようになりました。このブルータルサイクロン、ちょっと壁から離れた距離からね狙ってみるとウォールバウンドが狙えて、かなり有効なのではないかと思いますので、ぜひ活用してみてください。はい、ここまで、シーズン3においてですね、キングで結構重要な変更点を3つ紹介させていただきました。おさらいです。1つ目が、新技のアメリカンジャブスピニングバックエルボー、14フレームで出る新しい技ですね。そちらと、シットスマッシュのカウンターヒットの挙動が変更になっている。これによって、コンボができやすくなりました。そして3つ目が、ブルータルサイクロンがウォールバウンドに変更されたことによって、壁際の圧力が増したというところです。それ以外にもですね、キングのシーズン3の変更点多々あるんですが、非常に細かいので、こちらは、ちょっと割愛させていただきます。まあ、他の動画が出た時にね、実はこれシーズン3で強くなったんですよっていうのは、ちょいちょいと紹介していければと思いますので、そちらの方を参照してください。はい、ここからおまけでですね、キングの確定反撃、今更聞けないキングの確定反撃編ということで、ちょっと簡単にご紹介していきます。まずは立ち状態ですね。立ち状態10フレームから11フレームまでは前入れワンツーか逆ワンツー、ライトストレートレフトアッパーの方はですね、ダメージとヒット後のフレーム、またガードフレームも実は改善されてパワーアップしてますので、先端ガードでない限りは積極的にこの RPLP ライトストレートレフトアッパーを狙っていければといいんじゃないかなと思います。13フレームまではこの12フレームで出るスプリントフッククロスアッパーを返しましょう。ヒット後も5フレーム有利になりますので、まあこれはおなじみの技ですね。13フレームまでの技はこちらの技でいいと思います。後ろ LPRP ですね。先ほどちらっと紹介した14フレームまでの技は、余裕があるならこれを入れるのが、アメリカンジャブスピニングバックエルボーを入れるのがおすすめです。ガードして距離が離れる技はマイナス15フレームあるんですけども、こうやってスピニングバックエルボー届かない場合は、今まで通りスプリントフックルサッパーを入れましょう。15フレームはライトゥーですね。ジャンピングニーリフト、先ほど紹介した新しいコンボパーツですね、こちらも活用していただければと
思います。マイナス16フレームあるんですが、こう、届かない。ライトゥーが届かないときは、前 RPLP のエルボーインパクトを活用しましょう。こちらも15フレーム出る確定反撃に、使える技となっています。立ち状態の15フレーム技は、このライトゥーか、まあ、距離を見極めて、ブラックエルボーフックこと、エルボーインパクトを使い分けましょう。続いてしゃがみガードしたとき、立ち途中の技をご紹介します。13フレームまでは、2スマッシュ。RK ですね。立ち途中 RK を返すのが、返すのがっていうか、これしかキングはほとんどないので、この技を返しましょう。15フレーム以降の技には、このボディスマッシュ、しゃがみ中 3RP を返すようにしましょう。まあもちろんライトゥーでもいいんですけども、ライトゥーより、火力が高いので、こちらを狙っていくようにしましょう。しゃがみガードの技で、今ガードしてるのはシットスマッシュでマイナス16フレームなんですけども、14フレームぴったりであれば、このラウンドトリップチョップ、立ち途中 RPRP を返すのがベストなんですけども、なかなか14フレームぴったりの技に対して、こう調べてこれを打ち返すっていうのはね、ずっとキングを使ってきた方ならできると思うんですが、今日から、それを始めるって方は難しいと思いますので、比較的に簡単にですね、14フレームまではこの2スマッシュ、15フレーム以降は、このボディースマッシュを返すと覚えておけば、しゃがみからの確定反撃は大丈夫だと思います。でこのボディースマッシュがかなり距離が長いので、リーチが長いので、比較的、しゃがみからの確定反撃に使いやすいですね。マイナス15以上であればこちらを活用すればいいと思います。今回は主な変更点3つと簡単なね、確定反撃の方をご紹介させていただきました。まあこれで、今日から始めるっていうにはちょっと難しいかもしれませんが、これからちょっとキング触ってみようかなっていう人は、ぜひねこの動画を参考にしていただけたらと思います。またキングを使ってみたいという方のねお役に立てるような動画を作っていきたいと思いますので、その際はまたご視聴いただければと思います。最後にこの動画が役に立ったよ、面白かったよという方は、高評価とチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。さよなら。